いつもご視聴していただきありがとうございます。素人チャンネルの DIY でカスタマイズ&メンテナンス番外編ということで、今回はですね2010年のカスタマイズカスタム用について振り返るということで、 VIP スタイル2010年10月号、前回の続きなのでこちらですね136ページの方から移していきたいと思います。で今回もこちらな、何かのイベントで多分集まられてその時に撮影して来られたんじゃないかなと、雑誌の編集の方がですねと思うんですが、まあ、この辺からねまあちょっとツインフォグ的な問題がなんかね多くなってきたかなと。この1号マジェスタとかもそうですし、これはクラウンかな、18のクラウンもうフォグがツインフォグなので、この当時の流行りっていうのはもしかしたらツインフォグだったりしてるのかなと思います。でもこういう Y32 とかも結構渋いんでかっこいいですけどね、うん、どちらかというとこのクラウンはちょっと新しめのカスタマイズっていうかね、カスタム、まあ、こちらはね昔の王道みたいな、まあでもちょっとエアロとかも小ぶり、うん、ルーフのねスポイラーとかが小ぶりなのかなというような感じで、下に下がっていって16のアリスト、やっぱアリスト多いですねベース車としては。うん、でこちらが、Y33 のシーマね、これちょっとインフィニティ仕様になってるんじゃないかなと思います。っていうのもこちら見てもらったら分かるようにね、テールランプインフィニティの分って こういうテールランプに変わってたと思います。うんいいね、かっこいいし、なんかね、うん、いいと思います。で次がチェイサーか、うん、びっくりした、シーマかと思いました。また似てたんでちょっとヘッドライトが、うん、この辺はねまだミドルセダンになると思うので、まあでもねビップ仕様にこうしてるんで、まあいいんじゃないかなと思いますね。やっぱ Y33 20後期のセルシオ、うん、やっぱそっか、ベース2010年の当時っていうのはやっぱこの辺りが多かったのかなと思いますね、やっぱり。で34グロリアね、でこれ17のクラウン、やっぱそう、あ10のセルシオですねこれね、初代です、初代、うん、こちらもかっこいいけどすごい角度だな、ホイールのね角度がすごい。アンクエルションって懐かしいですね、今もう多分ないでしょアンクエルションってですね、自分もアンクエルションのマフラー使ってたりとかしてたんでなんか懐かしいなと思いましたけど、インフィニティ945、今もこういうナンバーのカバーなんてつけると即アウトですからね、もう、まあ、当時もなんかちょっと止められたりとかはしてたと思うんですけど、何かそこでなんか罰則があったかどうかっていうのはなかったような気がしますけど、うん、でも33シーマで18のねクラウン、おー20のクラウン、まあ、結構新しい、これなかなか見なかったんじゃないですかね、20のクラウンっていうのベースがね、18のクラウン、まあやっぱ1817のクラウン関係はちょっと人気ですかね、やっぱ排気量がね 2.5 リッター3リッターと 3.5 リッターって選べるんで、まあ17はねそこまでなかったと思うんですけど、まあ、そういったところで人気を得てるのかなっていうのがね。であとはこの GS350 っていうので、まあ、GS もね確か排気量ちょっと何パターンか選べたような気がしますけど、うん、そうね、あとこの1号のマジェスタ20のセルシオね、前期か20前期のセルシオね、顔がちょっと初代の方に似てれば
20なんで、でこっちのシーマは、Y33 かっこいいな。日産の車ってやっぱいかつさがねすごいなと思いますけど、でやっぱツインホグ、やっぱこの当時っていうのはツインホグが流行ったのかな、ちょっと何とも言えないんですけど、20こちらも前期ね、まあ、20この当時でも前期でもまあそこそこの値段ベース車としてはしてたんじゃないかなと思いますね。うん、まああとね、何にせよそのやっぱり維持費が高い。で次が、こちらから行こうかな。イベントデータ福岡県なしです。2010年の7月11日に行われた、オートクールというのかな、モーターチャリティーイベントということで、これジャンクションの、社長さんも来てらっしゃるんじゃないかなと思いますけど、これも18のねクラウン、どうですかね、やっぱエリア的に言ってやっぱカスタムの仕方って違うんですかね。これ17のマジェス、クラウンか。そうね、やっぱかっこいい。そしてこっちはアリストね、16のアリスト、その下が17のクラウン、こっちは、マーク2に、マーク2、両方マーク2か、両方とも後期ですね。で GS、すごいよね本当に、もうこういう風にお金かけれたらね、自分もどうなってたのかなと。で LS ね、まあ、この当時でレースをここまでやってるっていうと、やっぱすごい、お金使われてるんじゃないかなと思いますね。でこちらは20後期になりますね。なんかやっぱね、福岡と例えば関西方面とでやっぱ違いはあるんですかね。なんともその比較したりとかしたことないのでわかんないんですけど、もしかするとあるかもしれませんしね。おお、センティアはいいね。センティア、これ前期ですよ確か、2010年9月号か何か、もしくはこの雑誌でいたのかな、ちょっと待ってくださいね、分かんないけど後期がいたと思うんですよね。だけどこれが前期、丸っぽいでしょちょっとね、後期はちょっと角張ってるんで、これはかっこいいなと思いますね。でこれが1号のクラウン、で次がこっちは33グロリア、ああなるほど、ある程度のところで色がグラデーションみたいに変わるようにされてるんですかね。でこっちも33ブロアム、上がブロアム、こっちはセドリックでグランツーリスム、で下がクラウン。1717ときて、これ LS、LS 左ハンドル、あ、ほんと左ハンドルすごいな。これは、なるほど、前期、20前期ね。
ということで、次がまあこんな感じになるんで、オートメッセってなってますんで、ここ最後ですね、153ページ、から以降でですね、また次回も動画作っていきたいと思いますので、ぜひご視聴よろしくお願いします。それではですね、最後までご視聴していただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ベルマークもですね、よろしくお願いします。お疲れ様でした。